どうする？戸締まり頼んだぞ。なあ、説明しよう。なんだよ。されちまうぜ。あいつら遅すぎだろ。着付けに時間がかかってるんだろ。お前らは普通の服だな。浴衣とか持ってねえし。つかお前ハマりすぎだろ。よく言われる。そういやさ、試験どうせリュウジは赤点だろう。うっせえな、まだ決まってねえよ。花火大会？そうだ、うちらもなんだけど、一緒にどう？これ、逆なん？いいじゃん、行こうよ。もしかしてモデル？浴衣すっごい似合ってるよね。待つのしんどいしさ、お姉さんたちと行くのってあり？こんなチャンスめったにねえって。いい加減にしないか。せっかくの浴衣が泣いてるぞ。大和なでしこの自覚を持った方がいい。もったいねえ。じゃあ、あんただけで行きなよ。リュウジはああいう女の人が好みなんだね。いや、まあ、けど。にしてもさ、ユウスケってイケメンなのに、ほんと発言で損してるよね。まあでも、自分を通してる分、好感は持てるよね。誰かさんよりは。リュウジは赤点確定だってよ。
へえ。モナ、てめえ！てか、早く行かないと混むって。そうだな。あつか、アンもマコトも浴衣やっべ。なでしこだろ、二人とも。大変そうね。あんたがタオルくらい買ってきなさいよ。ねえ、急激な天候悪化により付近に大雨洪水警報が発令されました。大会規則により誠に残念ながら本日の花の開催は中止とさせていただきます。とりあえず雨宿りとか思ったけど混んでんな。考えることはみんな同じだね。どうしたの？ちょっと知ってる子がいたから。あの黒塗りの車に乗ってた？車でお迎えかよ。モナ、出番だ。今こそ車に。現実じゃ無理だ。足痛い。寒いし中止だし最悪。あんだけ世間騒がせたのにこんなかよ。冴えねえな。影のヒーローって地味じゃね？だよな。打ち上げ花火みてえにドーンとでっけえ世直ししたいぜ。つっても金城以上のやつなんかそうそう見つかんねえか。小雨になってきたな。名残惜しいが今日はここで解散としよう。だな。帰ろうぜ。どうしても教えてくれないんですね。あんたに話すことは何もねえよ。そうですか。でしたらこちらにも考えがあります。あ、それはどういう？ごちそうさま。って、おい、話は終わってねえぞ。違うよ、バカ。もう閉店だ。片付けろ。精神暴走事件とも呼ばれる事件群ですが、未だ動機は不明となっています。では次のニュースです。国際的ハッカー集団メジエドが日本の怪盗団に対しメッセージを発信しました。メジエドのホームページに英語で掲載された声明文の内容です。日本を騒がせている怪盗団に次ぐ。偽りの正義を語るのはやめろ。偽りの正義が蔓延することを我々は望まぬ。我々こそが本当の正義の執行者だ。また怪盗団か。だが我々は寛大だ。怪盗団に改心の機会を与えることにした。
心を入れ替えるのであれば我々の傘下に入ることを認めよう。拒否する場合は正義の裁きが下るだろう。正義ね。我々はメジエド、不可視な存在。姿なき姿を持って悪を打ち倒す。明智さん、なぜこのタイミングで声明が出されたのでしょう。詳しいことは分かりませんが、怪盗団に触発されたことは確かですね。対抗心か、あるいは便乗して注目を集めようとしているのか、どちらにしても迷惑な話ですよ。迷惑？怪盗団もメジエドも自分勝手な正義を振り回すだけの存在です。くだらねえことで騒いでんな。怪盗団か、なんなんだこいつら。お前知ってんだろ。世間話も付き合えねえのかよ。もうちょっと世の中に興味持てよ。さて、ぼちぼち帰るわ。店閉めといてくれ。あと食材を使うのは、あ、いや、あんまり使いすぎんなよ。今後も怪盗団に影響を受けてこのような連中が出てくる可能性はあります。そういう意味でも怪盗団の罪は重いですね。
よし。おい。教えて。いや、ないでしょ。そうだな。静かに。
なあ、おっしゃ、行こうぜ。なあ、実は俺
げな。問題が山積みだな、囚人。この状況下でも安眠を獲得するとは、よほどの大物か、バカなのか。姿なき姿のものか。大変な輩に目をつけられたものだな。正義の水かけるの、楽しませてもらっている。だがそれも間もなく終焉を迎えるだろう。思わぬ戦力の出現によってね。難敵の討伐もまた公正の一環である。どうか乗り越えてくれたまえ。お前は力を磨き立派な賊になるのだから。
はよう。あのさ、そうか、わかんねえな。携帯呼んでたぞ。誰だこいつ、なんで怪盗だと知ってんだ。仲間のいたずらか。変身した方がいいんじゃないか。ん？変身できないのか。よくわからんが、みんなに知らせた方が良さそうだな。心を盗むってバレてるよな、これ。みたいね。どうしてバレた。チャットのログをたどられたのかも。迂闊だったな。でもそんなことぐらいでここまで詳細に。要因は別にあるというのか。うん、わかんないけど、なんとなくそんな気が。ねえ、他人のチャットログって簡単に見れたりするの？私もそんなに詳しくないけど、できなくはないんじゃないかな。どうやって？携帯のデータを抜き取るとか。返信しようとしたらエラーってどういうこと？送信先が存在しないとか。そんなことできるのか。全部私に聞かないでよ、詳しくないんだってば。おい、それはもしかしてハッキングというやつじゃないのか。ってことはこいつハッカー。ハイテクはわからん。要するにどういうことだ。正体不明のハッカーがコンタクトしてきたのよ。なるほど、よくわからん。じゃあこいつがメジエドか。違うでしょ、メジエドを片付けるって言ってるし。言葉を鵜呑みにすればだけど。確かにな。こいつ仲間にしたらよくね。素性も何もわからないのよ、信用できないわ。悪くねえ取引だと思うけどな。アリババが悪党でもか。そんな奴に手を貸すのはごめんだぞ。
あ、そっか。そりゃダメだな。必要な道具を用意したってのも意味不明だぞ。もしかしてただのいたずら？いたずらにしては妙に知りすぎてる。正体がバレてるなら私たち捕まっちゃったりしない？いや、通報したいならとっくにしてると思う。何らかの目的があるに違いない。現に取引を持ちかけてきただろう。必ず向こうから連絡が来るさ。その連絡がいつ来るかわからない。もしもの時すぐ動けるように今日は一緒にいた方がいいわ。そうだね。隠れて長時間待てる場所。ルブランは？なんだ揃って。こんばんは。今日は夏休みの計画でも寝ろうかと思って。ん？そちらのお嬢さんは初めて？初めまして、新島誠です。お邪魔します。うちの生徒会長なんすよ。新島？どうかしましたか？いや、なんでもね。生徒会長さんとは驚いた。こいつをよろしくお願いします。桜総次郎、マスターで構わんよ。それ、お前宛てだぞ。おっさんはおいとまするわ。じゃあ、店よろしくな。先日声明を発表して注目されていたハッカー集団メジエドの続報です。先ほどメジエドのホームページに新たな声明が発表されました。メジエドは声明で怪盗団に対する勝利宣言を発表しました。さらに怪盗団を称賛する一部の日本国民に対し称賛をやめるよう警告を発しています。メジエドの今後の動向が注目されます。英語じゃねえか。我々の質問に怪盗団は沈黙した。これで我々の正義が証明された。日本の大衆よ、目を覚ましなさい。あなたたちは怪盗団を崇拝してはいけない。はあ、ざけんな。最後まで聞け。怪盗団を崇拝する者には罰が下るだろう。その罰とは財産の没収です。私たちはメジエドです。見えない存在です。姿がない姿で悪を倒します。だってさ、どういうことだよ。怪盗団のシンパをターゲットにするって言ってる。財産の没収か。銀行か、もしくは個人情報か、何せよ嬉しくないことでしょうね。そこでなんで俺らがやり玉になるわけ？あくまで怪盗団が悪ってことにしたいんじゃない？怪盗団さえいなければこういうことは起こらなかったって。冗談じゃねえよ。厄介な奴らに狙われたもんだ。このままほっとくしかないの？俺たちじゃ手も足も出ない。おい、これ何の手紙だよ。これ以上面倒なもんはごめんだぜ。珍しいよな、お前宛てなんて。予告状？他には？てか誰から来たのこれ。そもそも切手がないじゃない。
誰かがここへ直接投函したのよ。もしやアリババが。そういえば必要な道具を用意したとかなんとか、まさかこれのことか。もうどうなってんだよ。今私たちにできることはアリババからの指示を待つことくらい。いつ何が起きてもいいように気持ちを引き締めて待機しないと。参ったね。なんだよ。やれやれ。
ジかよ。やらないと通報ってマジヤバいだろ。さくら双葉？さくらって確かマスターの名字。マスターにご家族は？いたっけ。どうなってんの？おおらかすぎんだろ。普通なんか紹介とか挨拶とかねえの？居候なんだろ。まあ事情が事情だからな。予告状が届いたのもマスターの家だし、関係があると考える方が自然よ。アリババがどこのさくら双葉か言わなかったことも理由の一つ。名前だけで十分だと思っているんじゃない？そういうことか。近くにいる誰かの仕業と考えるのが妥当じゃないかしら。なるほど。アリババが携帯のアカウントをどうやって突き止めたかはわからない。ただチャットで命じてくるというのはからかわれている気がしないでもないわ。いたずらってことか。要求がどうもね。正体をバラされたくなければ金を払え。これならわかる。でも理由も言わず心を盗めでしょ。試されてるのか。とにかくさくら双葉に関してはマスターに一度聞いてみるべきだと思う。それがいいだろうな。今できることはそれくらいだし、ご主人も心当たりがあるかもしれない。私は念のため学校の名簿を調べてみる。慎重に頼むぞ。マスターに正体を悟られないようにな。どうした？お前なんで知ってるんだ？関係ねえだろ。帰る。店閉めとけ。こりゃビンゴだな。
よーし。手紙読んでいただけましたよね。あんただな。こいつに双葉のことを吹き込んだのは。余計なことしてくれたな。我が場のことなら話す気はねえからな。吹き込んだ？何の話です？まあとにかく親権停止もやむなしということでよろしいでしょうか。はあ？お宅の家庭状況にお嬢さんの状態、有利なものは何一つありませんよ。火災に出ますか？ 99.9% 我々が勝ちます。虐待の疑い、親権停止は免れないでしょうね。そこまでするか。あれのことは知らねえぞ。こちらも親権ですから。認知科学が精神暴走事件と関わっている可能性がある以上。誤算だよ。では後日また連絡します。あんたの聞きたいことは多分何も出てこねえぞ。構いません。有用かどうかはこちらが決めますから。今度は美味しいコーヒーを飲みに来ますね。塩まけ、塩。人をイラつかせる天才だな、あの女。なんだその面は。言いたいことでもあるのか。お前には関係ねえ。加減にしろ。追い出されたくねえならおとなしく学校だけ行ってろ。分かったな。店閉めとけ。双葉って子がいるのは確実だ。ひどい目に遭ってる可能性があるようだが、それからアリババがルブラン関係者という推測濃厚だな。あと認知とか言ってなかったか？ご主人の裏側気になるな。しかし追い出すとまで言われちゃ突っ込めない。感じるぞ。マスターが女の人に脅されてた？ああ、偉そうに虐待だの裁判にするだのいろいろわめいてたな。
どうかしたのか？いや、何でも。話を整理すると、双葉はマスターの子供で、しかも虐待されてるってことよね。私よく知らないんだけど、マスターってそういう人なの？うん、私もそう思いたいんだけど、確証はないんだよね。アリババか？一方的で勝手なやつだな。弱みを握られてるからね。そもそもこいつの言う双葉にパレスあんの？しかもキーワードないとどうしようもねえし、今言ったことそのまま投げてみろよ。どうすんのこれ。会うことができればアリババの素性もわかるんだがな。会えないか聞いてみろ。出られない。一方的にシャットダウン？わけがわからない。アリババは外に出られない上に双葉にも合わせられないって。ま、俺らにはもう関係ないだろう。連絡も取れなくなっちまったし。でもメジエドはどうする？取引なしになっちゃったよね。メジエドだけどさ、あ、派手に宣言した割にさっぱり動いてねえし、怪盗団の力にビビったんだよ。改心されるのが怖いからやめたってことか？そうそう、格好悪くて謝れねえんだよきっと。いやけど、アリババもメジエドも消えたし、とりあえず一件落着ってことでよくね？そうね、確かに少しは気を抜いても良さそうね。そういやさ、金城のお宝聞いて驚け、15万円だ。すごい、パッと打ち上げできるじゃん。うん、花火大会のリベンジだ。怪盗団も世界デビューできたんだし、見合ったもの食いに行こうぜ。どこがいいかな。なら俺寿司がいい。それかうなぎ、国産の。寿司はガリで腹を膨らませてから食べる、それが俺の極意だ。今回はそんなことしなくていいから。っていうかやめてよ。我が輩、寿司なら大歓迎だ。お前もそれでいいだろ。決まりだな。よし、早速明日の夜行こうぜ。
おい。さてと。さてと。忙しそうですね、サエさん。板挟みなんじゃないですか、いろいろと。怪盗が金城を挙げてくれたおかげで、こっちのメンツ潰されて。挙句の果てに沈黙していたメジエドが、ついに宣戦布告。どこまで引っかき回してくれるのよ。ストレス溜めるの、お肌に悪いですよ。わざわざ嫌味言いに来たわけ。気分転換に僕の推理聞いてもらえますか。口頭無形だと思われるかもしれませんが、あなたが追う事件と怪盗の行為、重なる部分はありませんか。根拠は全ての事件に共通する当事者の不可解な心変わりです。それは私も睨んでる。だけど根拠じゃないでしょ。言ったじゃないですか、推理です。正義を謳った怪盗団で世間を騒がせる。だがそれは隠れ蓑に過ぎない。本当の狙いは精神暴走を使ったテロ行為なんて飛躍しすぎですかね。現時点で否定する材料はないわね。その話警察には。言うわけありません。組織としての機動力、実行力を利用してやるぐらいしか彼らに価値はない。手伝ってもらっていた甲斐があったわ。それはどうも。サイさんの守備は？愛人家の被害者の娘を引き取ったという男から有益な情報は得られたんですか？さっぱりよ。そうですか。では僕は勝利のために何をしましょう。怪盗団徹底的によろしく。勝つためなら手段は問わない。それが私の流儀だから。かしこまりました。楽しそうね。何か掴んでるの？いえ何も。それでは僕たちの勝利のために。ことじゃねえぞ。シャキシャキのプリプリで。値段が書いてないんだが。時価っつんだよ。気にすんな、金ならある。おいしい。おい、大トロはまだか。待ってろ。つうか声出すな。ところでマスターの件だけど、本当に虐待するような人なの？またその話？いや、ちょっと気になっちゃって。裁判とまで言われてたら。マスターってどんな人？虐待するように思える？
もし虐待が事実なら保護者だったはずがとんだ悪人だぞ。更生すべきはご主人ってことになる。ちょっと待って、そのことなんだけど、実はあの後気になっちゃって、マスターの名前ナビで確かめたんだよね。反応はなかったの？うん、これ以上はよそのうちの問題だし、深入りしない方がいいかも。もしかしてアリババってマスターの元嫁とかだったりして。双葉は浮気相手の隠し子なんだよ。ないでしょ。妄想しすぎ。くだらない。しかしうまいな。生涯初めての体験だ。いやー、これも怪盗やってるおかげ。やべ、怪盗。そう、怪盗とは味が段違い。美味しいわね。うん、さすがネタが違うね。どこもかしこも怪盗ね。実にくだらない。龍二、場所考えてよ。終わり、ついうっかり。マスターの話振ってごめん。せっかく来たんだし食べないとね。新島さん、どうしたの？こんなところで。明智くん。明智？君たちはテレビ局で、もしかして新島さんの友達？知り合いか？はじめまして、明智って言います。よろしく、北川雄介くん。なぜ俺の名を？それは僕が超能力者だから。というのは嘘で、駆け出しの探偵なんだ。君は斑目の門下生だったんだよね。実はこれから怪盗団の捜査チームに加わることになったんです。メジエドが怪盗団に宣戦布告したの見ました？宣戦布告？ついさっきホームページが更新されていたよ。マジで？英語。え、これなんて書いてあんだよ。ずいぶん動揺しているようだけど。え、いや、怪盗団の大ファンなんだよこいつ。バカみたいにミーハーで。あんな連中のファンなんてやめた方がいいと思うけどな。何なんですさっきから。ごめんね、お友達同士のところ。それにしても面白い交友関係だと思って。新島健二の妹に斑目の門下生、それに囚人の生徒、さしずひょっとして僕なんかよりいい情報知ってるんじゃない？そうだ、君に聞きたいことがあるんだ。今回のメジエドの騒動、もし君が怪盗団の一員だったらどうする？意外な答えだな。それは少数派の意見だ。期待外れで悪かったな。俺たちは普通の高校生だぜ。むしろ探偵様のご意見を聞かせてくれよ。怪盗団をプロファイリングした結果、未成年のグループだと僕は考えている。放課後は比較的自由に行動しており、身をくらますアジトが存在する。そして4月頃から活動を開始。
手始めが鴨志田であることも鑑みて、怪盗団って君たちと一致するところもあるよね。通報でもしてみるか。君たちを疑ってるなんて一言も言ってないだろ。まさかそう来るとはね。僕の予想の斜め上を言ってくれるな。やっぱり君は面白いな。その冷静さは僕にはないよ。でも僕の推理も面白かったろ。僕らが手を組んだらいいコンビになりそうだなんてね。はぁ、あ、いきなり何言ってんだお前。今度は君の話を聞かせてよ。君のところには面白い情報も集まりそうだしね。その代わり僕が推理のコツを教えよう。悪い話じゃないと思うんだけど。よし、いろいろ参考になったよ。じゃあまたね。何あれ、まさか俺たちの正体がバレてるのか。いやそれはねえだろな。さすがにそれは考えすぎだと思うけど、警戒した方がいいかもしれないわ。実際のところアリババに正体がバレたんだし。バレたと言っても証拠をつかまれたわけじゃないだろう。普通にしていればいい。それよりメジエド、大変なことになってるよ。ああ、何が書いてあんだよ。読むね。我々は日本の大衆に失望した。未だ彼らは怪盗団の偽りの正義を信じている。我々は日本を浄化する計画を進めている。 X デーは8月21日。これにより日本経済は壊滅的打撃を受けるだろう。マジか。続けて。だが我々は寛大だ。怪盗団に最後の改心の機会を与える。我々は怪盗団に改心の証として世間に正体を晒すことを求める。要求が通らなければ我々は日本を攻撃する。日本の未来を怪盗団の判断に委ねることにする。私たちはメジエド、見えない存在。姿がない姿によって悪は倒される。ヤバそうだな。要するに怪盗団が正体を晒さなければメジエドは日本を攻撃すると言ってるんだな。随分なかまってちゃったな。どうするのこれ。アリババともう一度コンタクトを取れたらいいんだけど。手がかりはマスターと双葉か。つーかあちしエルブラン寄ってかね。向こう行って話そうぜ。ここに来るまでいろいろ話したけどよ、やっぱアリババの力を借りる以外ねえな。どうやって連絡を取るかよね。アリババは勘違いして連絡を絶ったわけだろ。だったら双葉の心を盗めば向こうから接触してくるかもしれないな。キーワードとかさっぱりだぞ。アリババふざけんな。どこにいんだよ。実はすごく近くにいるのかもしれない。え？
ねえ、仮に私たちが双葉の心を盗んだとしてよ、アリババはどうやって回心を確認するつもり？携帯のやり取りで確かめる？直接会うってことか。アリババはここに予告状を届けられる。しかも双葉の状況を確認できる。でも事情があって私たちには会えない。会っているところを見られるとまずいということかもしれない。もしかしてアリババの正体はマスターの家にいる双葉本人かもしれない。マジで？じゃあ自分の心を盗めと頼んでるのか。虐待で傷ついた心を盗んでとか、なかなか言えないかも。マスターに会ってみたいんだけど、すぐ近くに住んでいるのよね。俺も賛成だけど、こんな夜遅くになんつって会いに行くんだ？寿司折り、お土産って。我が輩の大トロ。文句言わないの。みんなで行きましょう。二人で行ったらどういう関係って疑われるから。ごめんください。留守じゃないよね。ドア開いてるし、テレビの音聞こえるし。ぶっ倒れたりしてねえだろうな。マスターそこそこ年いってんだろ。ちょっと心配、見に行った方がよくない？お邪魔します。聞こえた？一回出よ、帰ろ。何ビビってんだよ。ビビってなんかない。ひょっとしてアリババ双葉か？ごめん、捕まってていい？誰だてめえら、動くな。いいか、一歩でも動い。ご
めんなさい、助けてごめんなさい、お姉ちゃんごめんなさい。お前、なんで勝手に家に入ってやがんだ。あ、君。あ、こんばんは、お邪魔してます。新島さん、え、付き合ってんの。友達です。最近の高校生って友達に抱きつくんだ。違います、これはその、いろいろあって。お前ら、あの、寿司寄りのお土産持ってったんですが、チャイム鳴らしても出なくて、鍵開いてて、テレビついてて、マスターが倒れてたら大変だと思って。鍵開いてた。はい。たまにやんだよな、俺も年だな。あの、すみません、お聞きしたいことが。あ、俺に。誰かいますよね。ああ、娘がな。もしかして桜双葉さん。お前、新島さんにも喋ったわけ。あの双葉さんにお会いすることはできませんか。多分さっき驚かせちゃったのでお詫びがしたくて。いや、それはな。どこかご病気とか。いや、そういうわけじゃ。何か変な誤解されても嫌だしな。隠さず話しておくべきだったな。ここじゃあいつに聞こえるから店行くぞ。さて、どっから話せばいいもんか。あいつ、双葉の母親とは双葉が生まれる前から知り合いでな、変わり者だったが妙に馬があってな、頭が切れて目つきが悪くて空気が読めなくて自由奔放で、本当にいいやつだったよ。ええ。のめり込むと周りが見えなくなって、毎日遅くまで熱心に仕事に打ち込んでいた。子供ができて少しは変わるかと思ったんだが、双葉が生まれてからも相変わらずだった。そんなでも双葉の面倒はちゃんと見ていたよ。仕事と子育て大変だ。だが女で一つで子供を育てるのはいろいろと大変だったのかもしれねえな。父親はいない。それは。いや、いたんだろうが俺にはわからん。あいつは何も言わなかったからな。あいつは一人で双葉を産んで一人で育てたんだ。双葉のことは本当に可愛がってた。普通の仲のいい親子だったよ。だがあいつは双葉を残して突然いなくなっちまった。あ、自殺だ。自殺？車道に飛び込んだんだ、双葉の目の前でな。そんなのショックどころじゃない。辛すぎんだろ。それでだ。ま、いろいろあって引き取ることになったんだが、初めは塞ぎ込んで一言も話してくれなかった。
やっぱり自殺顔を引いてて。俺から話しかけているとポツポツと口を開くようになってな。それで分かったんだ、あいつは母の死を全て自分のせいにしてるんだってな。自分のせいってどうして？そこは喋ってくれない。事情を知りたかったが、傷口をえぐるようなことはやめたよ。それで数ヶ月前からだ。何もねえのに急に怯えたりするようになった。声が聞こえる、母親が見ているってな。幻覚や幻聴か。医者には？双葉が徹底的に拒んだ。往診してもらっても部屋に鍵かけやがる。それで閉じこもって、いわゆる引きこもりになっちまった。家の外には一歩も出ねえし、誰とも顔を合わせようとしねえ。マスター、俺も部屋には絶対入れてもらえねえんだ。結構重症だな。双葉はとにかくとても特殊な子なんだ。頭の回転が早すぎるというか、話も飛び飛びだったりしてな。自分の中でいろいろ完結しちまうらしい。俺には理解できないことも多いよ。そうだったんですね。そんなわけで他者を拒むから、お前を家に入れるわけにもいかなくてな。双葉に必要なのは、何者にも脅かされない安心できる環境だ。だから俺はあいつが望まねえことはしねえ、あいつの嫌がることもしねえ。ってそれじゃあダメだってことぐらいは分かっている。だが俺ができることなんて、そんぐらい。分からねえ、小難しい本とか食いもんだとか、欲しいものはちょくちょく言ってくるんだがな。ま、そんなわけだ。双葉のことはそっとしておいてやってくれねえか。じゃあな、早く帰れよ、お前ら。ずけずけと立ち入っちゃって悪いことした。虐待なんて絶対ねえな。心を盗んでほしい理由はきっと母親のことと関係あるんだろうね。辛く苦しい心を捨て去りたいということか。自分じゃどうにもならないんだろう。改心で助かるのかな。助ければ俺たちもメジエドに対抗できるか。待てよ、そもそもパレスあんのか。調べてみようぜ。桜宗次郎宅に住む桜双葉でいいのか。候補が見つかりました。これはあったぞ。悪人じゃなくてもパレスは存在するの？ねえ、モロガナ、モルガナは？さっきから見ないな。マスターの家に入ってそのままぽいな。まあ平気だろ、猫だし。終電近いし今日は解散すっか。明日朝から学校あるしね。ああそうだった、緊急集会。なんだそれは。メジエド騒動で怪盗団が人気出たせいで囚人が注目されててね。その注意喚起だって。ネットで勝手な発言して炎上しないようにって。いちいち集めんなっつの、いい迷惑だ。私たちのせいだけどね。また連絡取りましょう。
体なんて絶対ねえな。心を盗んでほしい理由はきっと母親のことと関係あるんだろうね。辛く苦しい心を捨て去りたいということか。自分じゃどうにもならないんだろう。改心で助かるのかな。助ければ俺たちもミジエドに対抗できるか。待てよ、そもそもパレスあんのか。調べてみようぜ。さくら宗次郎宅に住むさくら双葉でいいのか。これはあったぞ。悪人じゃなくてもパレスは存在するの。ねえモロガナ。やるか。